2022年 NPB 選手の平均年俸は4312万円。対してメジャーリーガーはなんと441万4184ドル、約5億5600万円なのです。この数字からも分かるように平均年俸の差は約5億円以上。メジャーで一流選手になれば多額のマネーを手に入れることができるのです。そこで今回は数々のスター選手たちが名を揃える2023年メジャーリーグ年俸ランキングを見ていきましょう。10位、フランシスコ・リンドア。まずはじめに紹介するのはメッツに所属するフランシスコ・リンドア。彼の年俸は3410万ドル、約44億円です。2022年は打率2割7分、26本塁打、107打点、そして16盗塁、走攻守3拍子揃った選手として大活躍を収めました。またシルバースラッガー賞とゴールドグラブ賞を2度受賞し、オールスターにも4回選ばれるなど、その実力は折り紙付きです。中でも注目すべきは2018年シーズン、38本塁打と25盗塁を記録し、まさにパワーとスピードを兼ね備えた選手としてチームを牽引しました。8位タイ、ノーラン・アレナド。8位には2選手がランクイン。1人目はカージナルスのノーラン・アレナドです。その気になる年俸は3500万ドル、約45億円。2022年の成績は打率2割9分3厘、30本塁打、103打点という素晴らしい数字を叩き出しました。またこれまでホームラン王を3回、打点王を2回獲得、さらに守備にも定評があり、なんと10年連続でゴールドグラブ賞を受賞しているのです。第5回 WBC にはアメリカ代表として2大会連続出場、本大会では最多となる10安打を記録しました。その活躍ぶりはまさにメジャーを代表するスラッガーです。8位タイ、スティーブン・ストラスバーク。同じく8位タイに選出されたのはナショナルズのスティーブン・ストラスバーク。アレナドと同じく年俸は3500万ドル、約45億円です。2022年は0勝1敗、防御率 13.5 という散々な結果でしたが、2019年には18勝を挙げ最多勝のタイトルを獲得。これまでに7度も2桁勝利を達成しています。その活躍から2019年に7年2億4500万ドル、約318億円という超大型契約を結んだのです。しかしここ3年間は故障が相次ぎ、たった1勝という成績に。メディアではたびたび評判の的となり、その姿はまさに不良再建。かつての輝きを取り戻せるのでしょうか、それともこのままキャリアを終えるのでしょうか。7位、コーリー・シーガー。7位はレンジャースのコーリー・シーガー。その年俸は3550万ドル、約46億円です。2016年には打率3割8厘、26本塁打で新人王を獲得。昨シーズンは打率2割4分5厘、33本塁打、83打点の活躍を収めました。また2020年ワールドシリーズでは打率4割2本塁打5打点で MVP に輝いた実績があります。そして2022年からは10年総額3億2500万ドル、約442億円でテキサスレンジャーズに移籍。今後もシーガーから目が離せませんね。6位、ゲリット・コール。6位にランクインしたのはヤンキースのゲリット・コールです。彼の年俸は3600万ドル、約47億円。これまでに最多勝と最優秀防御率のタイトルを1回、最多奪三振を2回獲得しています。2022年の成績は33試合に登板し、13勝8敗、防御率 3.5 となりました。また注目すべきは2019年シーズン、シーズン奪三振率で歴代1位の 13.8 を記録。そして2020年には名門ヤンキースへ移籍し、1年目から開幕投手の大役を務めています。この結果からも彼への圧倒的な信頼がうかがえますね。続いて5位発表を前に、今や日本が誇る世界的スーパースター大谷翔平。彼は一体何位にランクインしているのでしょうか。気になる順位を紹介します。大谷翔平。大谷の2023年の年俸は3000万ドル、約39億円。そして気になる順位は16位でした。昨シーズンバッターとしては打率2割7分3厘、34本塁打、95打点。ピッチャーとしては15勝、防御率 2.52 をマークし、史上初となるダブル規定回到達の偉業を成し遂げます。第5回 WBC では侍ジャパンを投打で牽引、14年ぶりの3度目の優勝に貢献し、自身も大会 MVP に輝きました。まだまだ進化を続ける大谷は、今後も自身の評価を高め続けることでしょう。5位、マイク・トラウト。5位はエンゼルスに所属するマイク・トラウト。
彼の年俸は3711万ドル、約48億円です。現役最高の選手の一人でもあるトラウト。2022年の成績は打率2割8分3厘、40本塁打、80打点と素晴らしいものでした。また、オールスターゲーム選出10回、シーズン MVP 3回、シルバースラッガー賞9回を獲得するなど、その実力は折り紙付き。第5回 WBC ではアメリカ代表のキャプテンとしてドリームチームを牽引し、同僚大谷との対決は球史に残る名勝負となりました。大谷と共にポストシーズン進出を目指す今シーズンの活躍にも期待ですね。4位、アンソニー・レンドン。4位はエンゼルスのアンソニー・レンドン。その年俸は3857万ドル、約50億円です。2019年に在籍したナショナルズでは打率3割1分9厘、34本塁打、126打点で打点王を獲得。その活躍からエンゼルスと7年総額2億4500万ドル、約318億円の大型契約を結びます。しかしエンゼルスでの3年間、放った本塁打はわずか20本。故障が相次ぎ期待外れの結果となっています。昨シーズンも打率2割2分9厘、5本塁打、24打点という自己最低の成績に、不良再建とまで言われる事態のレンドン。今シーズンの巻き返しに期待したいですね。ここからはトップ3の発表です。あなたは今誰を思い浮かべていますか？3位、アーロン・ジャッジ。第3位はヤンキースに所属するアーロン・ジャッジです。気になる彼の年俸は4000万ドル、約52億円。ジャッジは2022年とんでもない偉業を成し遂げました。なんと62本塁打を放ち、ア・リーグ最多本塁打記録を更新したのです。また打率3割1分1厘、131打点の好成績をマークし、ホームラン王、打点王、そしてア・リーグ MVP を獲得。その他にも出塁率4割2分5厘、長打率6割8分6厘、OPS1.111 など数多くの指標でもリーグトップを記録しました。またハンク・アーロン賞やシルバースラッガー賞といった各賞も総なめに。このように2022年ジャッジは圧倒的な力を見せつけ、自身のキャリアにおいて最高のシーズンを過ごしました。今後も彼の活躍にも目が離せませんね。1位タイ、ジャスティン・バーランダー。栄えある第1位に輝いたのはこの2選手。1人目はメッツのジャスティン・バーランダーです。その驚愕の年俸はなんと4333万ドル、約56億円。彼は昨シーズン28試合に登板し18勝4敗、防御率 1.75 という圧巻の成績をマークし、見事3度目のサイ・ヤング賞、4度目の最多賞のタイトルに輝きました。また40歳という大ベテランながら、2022年のトミー・ジョン手術から見事完全復活を果たし、その復活ぶりに驚いた方も多いのではないでしょうか。かつて日米球界のレジェンドイチローから、速球だけでなくそれぞれの変化球が一級品、どれでも三振を取れる、やっぱりいいピッチャーと絶賛されたバーランダー。そんな彼のメジャー通算勝利数は244勝。どこまでその数字を伸ばせるのか非常に楽しみですね。今シーズンの彼のピッチングにも注目しましょう。1位タイ、マックス・シャーザー。同じく1位タイに選出されたのは同じくメッツのマックス・シャーザー。バーランダーと同じく年俸は4333万ドル、約56億円です。昨シーズン彼は23試合に登板し11勝5敗、防御率 2.29 を記録。これまでに最多勝を4回、サイ・ヤング賞を3回受賞し、31歳の若さでメジャー全球団に勝利する史上最年少記録を保持しています。スライダーの評価が非常に高く、2015年に行われたメジャー全球団の監督を対象とした部門別ベスト選手アンケートでは、ナ・リーグのスライダー部門で見事1位に輝いています。しかしこれまでの実績を除き、現時点の成績だけを見ると大谷の方が上回っていることも事実です。それでも通算203勝を誇る彼が38歳の現在でも衰えず見せるそのピッチングは、間違いなく現役最高の投手の証でしょう。今回は2023年メジャーリーグ年俸ランキングを紹介しました。スポーツ専門チャンネル ESPN の最新記事によれば、大谷は圧倒的世界一の驚くべき収入が得られると伝えています。二刀流としての活躍を考えると、それは当然のことですよね。シーズンに入ってもここまで期待通りの活躍の大谷、
今年 FA 権を獲得する大谷の契約は現時点で世界最高となるとも言われており、世界を驚かす契約になることは間違いないでしょう。あなたの意見もぜひコメントで教えてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。